子供の頃はキラキラしていた。すべてが輝いて見えた。毎日が驚きの連続だった。小川のせせらぎも、土手に咲く花も、何もかもが喜びを与えてくれた。タンポポを手に取り、目をつむり、願い事を三つつぶやいて、ふっと吹く。綿帽子が全部飛んだら、願いが叶う。そんなことを本気で信じていた。缶蹴り、竹馬、鬼ごっこ。男の子に混じって野山を駆け巡った。白爪草でレイやカチューシャを作り、お姫様を気取ってみせた。夢も希望も無限大だった。不安に思うことは何もなかった。なのに、いつの日からだろうか。人を避け、自分の殻に閉じこもるようになったのは。